場で講習会してると今年中には無理だと思いますので、1件だけ講習します。何でも、日本は小野崎基本は柏で指の力から始まります。まず両手を左横の耳あたりで、ここでちょちょちょんと行きます。はい、なんかパラッパラッとありませんね。これはね、私と同じく大きい声でなくていいですから、私がちょちょちょんと言ったら皆さんもちょちょちょんと自分もゆったりに手を振っていただくとちゃんとピシャッと言います。いいですか。はい、ちょちょちょん、大体もう一回言いますね。はい、ちょちょちょん、いいですか。それで打った手をそのまま肩の高さ、肩の幅、指先まっすぐ下ろします。打った手をそのまま、腸が抜けたごめんなさい、急ぎすぎました。言葉で言いますと、ちょちょちょんのちょんで右腰前でちょっと打ちます。そこでちょちょ、言葉で言いますと、ちょちょちょんのちょんで、はい、ちょちょちょんのちょん、その打った手をそのまま肩の高さ、肩の幅、指先まっすぐで、打った手をそのまま上げますので、左手が受けになっております。右手は伏せになっております。ここで打った手をそのまま上げますので、ね、そこまで行きます。これを次の皮膚の身の皮というところですね。では手拍子から、はい、ちょちょちょんのちょん、はい、皮、今度はね、見ててください。いきなり踊り本格的にやるとややこしいですから、この後が一番ややこしいと思いました。手を上げたまま半分ひねって、また戻します。右半分ひねって、これをひーふーのみで戻す。もう一回いきますね。はい、ひーふーのみ、さあ指先まっすぐになってまで乗ってこられて、まっすぐ、これが踊りの一番の見どころで、指先までまっすぐだね。でじゃあ、実際の踊りはひーふーのみで見ててください。いいですか。下へ下ろしますよ。はい、ひーふーで下ろして、みで戻す。もう一度ひーふーのみ、はい、ひーふーのみ、じゃあ手拍子からそこを言いますかね。はい、ちょちょちょんのちょん、はい、ひーふーのみ、この後はね、種まきと言います。見ててください。右へ巻きます。それトンと巻きます。今度は左へそれトンと巻きます。あまり広げるとラジオ体操みたいになります。ちょっとひねってね、右左と。じゃあ手拍子からそこまで、はい、ちょちょちょんのちょん、ひーふーのに、右へそれトン、左へそれトンと巻きます。さあ今度は見ててください。右へ左へと、両手を流します。はい、右へそれトン、左へそれトン。じゃあここまで手拍子からいきますか。あ、一つお願いがあります。必ず口でも覚えてください。で、後で踊りになって、あ、覚えた覚えたと思われても、明日の朝やったら何が先やら、口で覚えられると必ず条件反射で、手がついていきますので、手拍子から、はい、ちょちょちょんのちょん、はい、ひーふーのみ、右へそれとん、左へそれとん、右へそれとん、左へ流それとん。いいですか。今度はですね、一応農作業終わって傘を脱ぐとか二度を脱ぐ仕草、見ててください。はい、それとんと、この時に男取りと女取りはちょっと違うんです。男取りは腰の幅より豪快に非常めに、女性はおへその前あたりスッと両手で添えます。いいですか。じゃあどこからいくかな。種まきからいこうか。右へそれとん、左へそれとん、右へ流してとん、左へ流してとん、それとんと上重ねて、この、じゃあここまでをもう一度手拍子からいきますか。手拍子、言葉大丈夫ですかね。いいですか。はい、ちょちょちょんのちょん、ひーふーのみ、右へそれとん、左へ巻いてとん、右へ流してとん、左へ流してとん、前へそれとんです。さあこの後見てください。この後もう一番、まあ
あの機械体操で言うとこの後が一番決めるところ決まるところです。見ててください。あの重ねんからもう一回、はい、前それとも、それ1、2の3、これでおしまいです。でこのそれ1、2、3であまり広げますとラジオ体操です。上から見てだいたい90度ぐらい右左の角度が。でこの時男踊りは右手の方を見ます。女踊りはちょっと下がった左手の方を見ます。これで、これがうまく決まると点数が出ます。なことはないですけどじゃあ重ねからもう一度いきます。はい、それとんそれ1、2の3です。大丈夫ですかね。それ1持ってきて分かりました。男性は、おでこの上あたりカット肘を張ります。肘を張りますね。女性は口元で口元、ね、じゃあ重ねからもう一回重ね、はい、それとんそれ1、2の3です。いいですか。じゃあ手拍子からいきますか。はい、ちょちょちょんのちょん、ひーふーのに、右へそれとん、左へそれとん、右へ流してとん、左へ流してとん、前へそれとん、それ1、2の3。なんか今日は進むいい人が多いようですね。じゃあ楽器を入れてこの中で、うちの踊りで、あれをたくさんおられるんだったらうちの踊りで輪の中へ入ってください。こうでうちの踊り手の後ろたり横へたり疲れて一緒に踊ってみてください。手だけあの真似て、あるいは歩くだけでも結構です。輪の中に入ってください。途中からだとなかなか入りづらいと思います。最初から入ってください。お願いします。はい、楽器you、uh-huh.